健康チェック表とかあります？ない、最近ないです。最近つけてないです。はい、わかりました。一段と軽くて、あ、冷たい。27。はい、ベルちゃんね、ちょっとさっと身体検査します。まず足が冷たい。あ、でも餌は少しだけ入ってるんだ。10%ぐらい。結構よく食べるんです。でも体重が27は、もうさ、触ったことあります？そうなんです。今日もうガリンガリンガリンに合ってる。なんかここ 2,3 日なんかおかしいんですよね。なんか、はい、飲みに。さあどうしましょう。入院するか薬持って家でやってみるか。どうしましょう。これはですね、こんな危ない。危ないとは思いますね。もともとだってさ、痩せてて30とか、やっと12月8が31かな。退院の時30、29、30で、外来で30、30、31、12月8、31。27をね、だから31キロの人が27キロになった感じ、62キロの人が54キロになった感じ。うんちの数とかも出てるの？だいたい30個から40個の間ぐらい。特にこの肉がなんかおかしいんですよね。ですよね。で、足が冷たいでしょ、まあちょっと、まあ、少なくともじゃあ夕方までこちらで治療してみてもいいです、はい、で夕方もう一回来てください、うん、じゃあもう明日もですが、あっちだ、 ICU で温めちゃう。温めよう。ちょっとここで入れる。はい、まあいいや、こちらでいいや。ごめんなさい、ここですいません。 ICU なんでインキュベーターでいいや。まずはじゃあこのカゴをちょっとこのまま変えちゃいますね。はい、はい、そこちょっと入れて、はい、あれコンセント挿して、まずこれでこう新しくケースうんちが落ちちゃった。